7分でわかる有岡城の戦い。1、1578年10月、織田信長のもとにある噂が届きます。荒木村重が離反しようとしているという噂です。村重は摂津の国の有岡城を拠点にしている武将です。村重は1573年頃に織田傘下となり、摂津の国を任されていました。それだけ信長は村重を信頼していたのでしょう。信長は説得のために家臣の一部を村重のもとに向かわせます。村重は離反するつもりはないと回答したのですが、内心は離反する気満々でした。村重は毛利氏と半年以上前からつながりを持っていました。村重の離反により、中国地方の織田軍と畿内の織田軍が分断されるという、とても厄介なことになってしまいました。